少し休んでおこうか。みんな、休憩はもう十分よね。そうだな、あまり悠長にしていられない。渡月から追っ手がかかっている可能性もあるし、注意した方がいいと思う。できるだけ私の方でもサポートするからね。相変わらず遥は優秀だな。ユイとタイの方の渡るもできるやつだと思ってたけど、遥もめっちゃ優秀。さすが双子、いつもありがとな。愛してるぜ。お兄ちゃんの名前を出さなければ完璧な褒め言葉だったわね。でもありがとう。よく恥ずかしげもなくそんなことが言えるな。お前むしろ人を褒められないことが恥ずかしくないわけ？貴様にそんなことを言われたくはない。京花、嵐、行きましょう。カゲロウとシデンはここでじゃれ合いたいそうよ。だってよ、じゃれ合うか。シデン、殴り合いでも超能力でも未来の若者には負けないぜ。うるさい、僕をお前のグループに入れるな。しかし、セイラン政府に話をつけるとして、どこから攻める？確かにセイランの町へ行く前にそこを考えておかないといけないわね。セイラン政府にコネなんてねえからな。マスコミに顔の広い嵐でもダメか？好奇心をいなし、イメージ戦略に利用するのは得意だが、こちらが都合よく使うとなると難しいね。ましてやそれが政治利用、その上聞く人間からすれば突拍子もないザレ事だからね。本当なら噂レベルで市民に情報を流し、興味を高めた上で伝えるような内容だし。さすが元スパイ、参考になるわ。褒めてくれてるんだろうけど、ちょっと複雑な心境ね。おい、話に集中しろ。前に来た役人はどうだ？ユイトを暗殺しろって話を持ってきたやつがいただろう。ナオミの件で揉めちゃったし、素直に私たちの話を聞いてくれるとは思えないわ。カレンならセイラン政府に話をつけられそうよね。なるほど、カレン連隊長か。確かにあの人なら。そういえばナオミの研究所で会った時、慌ててどこかへ向かっていたわよね。今どこにいるのかしら。あ、待って、みんな、特異生命研究施設に変化があった。ナオミのことで監視してたのが幸いしたわ。これは怪異兵器の運搬を始めてる。運搬？どういうこと？転送能力者によるピストン輸送をするみたい。目的地は水波川、その中にナオミも含まれてる。お姉ちゃんも連れ出して一体何をするつもり？怪異兵器をわざわざ運び出す時点でろくな目的じゃない気はするが。計画書なんかは残されてないか？動くにしても理由はあるはずだ。待って、あったけどほぼ黒塗り。あ、でも責任者の名前が。本当に？一人で驚いていないで、早く教えて。怪異兵器を持ち出そうとしているのは吹雪連隊長なんです。吹雪が？なんで、あいつが。スプリング製薬が運営している研究所なんだし、吹雪が何か関わっていてもおかしくはないけれど。それにカレン連隊長が関わってるのかも気になる。関わってるとしたら。理由なんて今はどうでもいい。現地で聞き出せば済む話よ。そうだな。どっちにしろナオミちゃんを助けに行かねえとな。ああ、吹雪が指揮を取っているなら話もしやすいはずだ。転送能力者だって一度に怪異兵器を運びきれるほど人数を揃えられているとは思えないしね。ピストン輸送とはいえ、転送と転送の合間に休憩が挟まるはず。きっと今からでも間に合うわ。
手が出せなくなる前に急ぎましょう。吹雪連隊長は水波川で何をするつもりなんだろうね。怪異兵器を周防に移送するつもりかもしれない。そうなったらもうナオミたちの安全は保証されないぞ。早くお姉ちゃんを取り戻さないと。急ぎましょう。最近一緒率高く、ナオミと他も人間由来怪異か。本当に怪異を意のままに動かせるというわけか。あそこにいるのは児玉隊だわ。それじゃ最終的には周防へ転送するつもりかしら。さてどうする？吹雪連隊長にブレイントークで呼びかけてみるか？そんなまどろっこしいことはしてられない。正面から止めるわよ。嵐、吹雪連隊長との交渉は任せていいわよね。そうだね、私がやるべきだろう。だけど一応戦う準備はしておいてくれ。私は大丈夫。みんなも大丈夫そうね。それじゃあ行くわよ。吹雪、児玉、あなたたち何をしているの？キャー、あなたたち。カサネ、それに姉さんまで。児玉、手は出さないように。はーい、吹雪様。みんな攻撃したら怒っちゃうからね。こんなところで何を。いや、それよりもどうしてカレンの先導に同調したんだ。そのせいで周防は大変だったんだよ。もしカレンに騙されたというのなら、僕がニューヒムカの上層部に取り次いだっていい。ありがたいお言葉だが、その前に聞かせてほしい。今運んでいる怪異が一体何か吹雪は知っているんだよね。当然だよ。人間由来怪異を用いた怪異兵器だ。そんなものを運び出してどうするつもりだい？実はカレンが今水波川付近に超能力者を集めているという情報をつかんだんだ。僕の調査によると、スオ、セーランの技術を略取し、トゲツと手を組もうとしている。僕はそれを止めたい。なるほど。つまりカレンと一戦交えるために戦力として怪異兵器を使おうと考えたわけか。ああ、カレンも人間由来怪異には手を出しづらいはずだ。戦闘になってもこちらに怪異兵器さえあれば。嵐、何を。あっう
だな、だと。俺たちは一杯食わされたってことか。ちょっと待て、なんで児玉が二人いる。ほら、外れたか。嵐の高速移動は厄介だね。化けの皮が剥がれたね、児玉。そっちにいるのは複製体かい？違う、私の超能力に近いものを感じない。彼女本物の人間よ。躊躇なく弟の姿した相手にチェーンソーでズバーとかさ、一体どういう精神してたらそんなことやれるんだか。吹雪が人間由来怪異を利用してカレンを攻撃するなんてありえないんだよ。そこの怪異たちの中に当然あの子もいるんだろう。怪異兵器として実戦投入なんて考えるはずがない。まあ吹雪が人格矯正を受け何者かの命令に従わされているという可能性もゼロではなかったが、それならそれでぶった切ってでも止めてやるのが身内の務めかと思ってね。怖いお姉さんもいたものね。ああ、うまくできたと思ったのに。やだやだ、これだから親しい人間がいるとめんどくさいんだ。あなたたちの落ち度なんてどうでもいい。正体は何なの？あなたたちも渡月のデザインチルドレンなの？デザ？だそれ。私たちは根っからの巣王っ子だってな。まあ二人いるってバレちゃったわけだし、今さら隠しておく必要もないかしら。私はユタメローネ、児玉の双子の姉よ。はじめまして。でもないか、何度も会ってるものね。お前双子だったのか。なるほどね。セイランの輸送隊が襲われた時何か違和感があったが、あの児玉はユタだったわけか。その通りよ。私の変身能力素晴らしかったでしょ。本当は私じきじきに出るのは嫌なんだけど、でもカサネお姉様に会えるのなら話は別よね。は？お姉様？児玉をボロ雑巾のように叩き潰したお姉様の勇姿、あ、思い出しただけでしびれる。その変態的な反応キモいからやめろ。しかも勇姿なんか実際見てないだろうが。だいたいユタは何でもかんでも後ろから指図ばっかりしてさ、ニューヒムカ政府に徴用されるのはいいけど、めんどくさいことさせられるのはいっつも私だ。このタコ玉、余計なこと喋るんじゃないわよ。ニューヒムカ政府の指示というわけだな。ナオミたちを怪異兵器にして戦争にでも使うつもりか。さあどうかしら。だけど私たちの秘密を知ったからには死んでもらわなきゃね。悪いけどここで消えてもらうよ。お姉ちゃんを利用するなんて許さない。消えるのはあんたたちの方よ。そ、攻撃を中止する。カサネお姉様と遊べるなんてバカさすぎる。どうも嘘くさいやつだと思っていたが、それがお前たちの本性かね。おい嘘くさにするな。私はユタみたいな変態じゃない。カサルちゃん、俺の超能力使ってもいいよ。まずこれからよ。あら、その程度。行くよ、ユタ。いい声で泣いてね。ほらほら、ビビってないで攻めてこいよ。ユタの攻撃が変わった。ユタが児玉に変身したのかしら。なるほど、これがこの時間の戦い方というわけか。こいつ。
けようか。覚悟しなさい。は？奴ら二人で何かしよう。かけてくる気だ。注意しろ。鼓膜をぶち破って脳みそガタガタ言わせてやるよ。私の犠牲で生きるなんて死んじゃうの喜びでしょ。やるじゃないか。倒れるのは早いわ。おかげで元気になったられちゃう。口を開くなよ。血縁って思われたくない。さあ追い詰めたぞ。ここまでだ。いいこと思いついちゃった。あの中にナオミがいるんだっけ。せっかくだし怪異兵器を試してみちゃおっか。うわ、ユータ趣味悪い。やめて、そんなこと。さーて、ショータイムよ。へえ、本当に命令を聞くんだ。まったく、えげつないものを考えたもんだ。お姉ちゃん。あら、これってもしかしてオーバーキルになりそう。カサネお姉さまは連れ帰ってペットにしたいんだけど。お姉ちゃん、聞こえてる？お姉ちゃん、私カサネだよ。サネちゃん。何この攻撃は。スオ、
王の援軍。違う、あれはトゲツか。デザインチルドレンの兵団だ。クソ、カサネを追ってきやがったな。何よあいつら、私の計画が台無しじゃない。とはいえ巻き込まれるのはごめんだわ。怪異兵器は惜しいけど、ま、別に全滅しちゃってもそれはそれで構わない作戦だったしね。あいつらが狙ってるのはあんたたちみたいだから、おもてなしは任せるよ。カサネお姉さま、また会いましょうね。その時はいっぱい遊びましょう。あいつらテレポートしやがった。聞き出したいことがいろいろあったってのに。加減を知らない連中め。使い捨てのデザインチルドレン兵だからこそできる戦術ってやつだな。ダメだ、トークもメッセージも通じない。私がトゲツで使ってた回線も封鎖されてる。問答無用ということか。どうする、逃げ道はあるか。探ってるけどダメ。テレポートでもしない限りその方位から脱出するのは今。じゃあここで終わりだっていうの。大丈夫だよお姉ちゃん。ようやく私がこの姿になった理由が分かったわ。カサネちゃんを守るためだったんだね。お姉ちゃん何を言って。私はあの人たちを引きつけるから。そんなの無理よ。いくら怪異の力を持っていても一人じゃ。一人じゃないよ。みんなが協力してくれるって。やめて、お姉ちゃんダメ。逃げ道は私が作るから。だからごめんね、いつも支えてもらってばかりで。最後くらいかっこいいお姉ちゃんにならせて。お姉ちゃん、な場所まで。なかった、行きましょう。お姉ちゃん、お姉ちゃん、なんとか助かったみたいだね。ナオミたちは。お姉ちゃん、お姉ちゃん、お姉ちゃん。な、待て。やだよ、お姉ちゃん。
お姉ちゃん。もう本当に泣き虫だな。かさねちゃんは。お姉ちゃん、よかった、生きて。戻ってきちゃったんだ。まだ危ないかもしれないのに。でもよかった、かさねちゃんたちが無事で。お姉ちゃん痛いよね、傷だらけよ。もう痛いとか何もわからないかな。え、こんな姿になって人の脳でできた薬まで使って死にたいなんて思ったけど、今日まで生きてこられてよかった。お姉ちゃん何言って。最後に人間らしく生きることができたよ。私たち怪異になっても人としてありがとう、かさちゃん。嘘だよね。お姉ちゃん、お姉ちゃん、お姉ちゃん。これまでどこに。アリ、俺はまた失敗したのか。か、カレン連隊長。結局これを使うことになるのか。何を言ってるの。ナオミがお姉ちゃんが殺されたのよ。私を守るためって。なんでお姉ちゃんが。お姉ちゃんばかり。黙れ、レッドストリングして。カレン、あなた重ねの超能力を。今の前にも何度でもまたやり直すだけだ。ユイと奴は今どこに。消えた。瞬間移動か。それよりユイとって言ってなかったか。ユイと、そうだわ、今のはブレインイーター、レッドストリングスをコピーされた。だけどレッドストリングスを使ったようには見えなかったわね。カレン連隊長はレッドストリングス能力者じゃないから、重ねと違って発動に何か条件があるのかも。もしかしてそれがユイとか。時間跳躍とクナドゲートの関連を考慮すると、カレンが時間跳躍を行うにはクナドゲートを開いた重ねとユイと二人の超能力が必要だとしたら。しかし
カレン連隊長はなんで時間跳躍なんかしようとしてるんだ。あの怪異たちの中にアリスがいたことは間違いないだろう。だとするとまさか過去に戻ってアリスを。誰だよアリスって。カレンの目的はどうでもいいわ。レッドストリングスが使われたらクナドゲートに悪影響があるかも。無理しないで。ブレインイーターのせいで重ねの脳にも一時的に負担がかかってるはずよ。ブレインイーターはコピーされた人間にも負担がかかるの。だとしたらユイトは。そういやあいつの脳なんか異常が出てるって言ってなかったか。ユイトはブレインイーターに耐えられないかもしれない。ますますカレンを止めなきゃいけないわ。とにかくユイトに連絡を。それが今ユイト隊はアラハバキの制御層内にいてネットワークから遮断されてしまってるの。アラハバキ、それは本当なの？ええ、さっきのカレン連隊長の言葉を聞いてワタルにユイトの居場所かまかけてみたの。ああ知ってるかもしれないけどワタルってのは私の兄ね。あいつユイト隊のオペレーターだから。ワタルも連絡が取れなくて心配してた。テレパシーも送ったらしいけど届いてるかどうか。わかったわ、ありがとう。アラハバキがあるのはスオーよね。行くわよスオーへ。ったく、当月ばかりかカレン連隊長までレッドストリングスでなんかやらかそうってのかよ。カサネ、大丈夫？無理は。ユイトが危ないみたい。お姉ちゃんも心配だよね。だから私ユイトを助けに行くわ。本当はまだ実感がない。お姉ちゃんがもういないなんて助けられなくてごめんなさい。最後まで守ってくれてありがとう。ええ、大丈夫。行きましょう。なあ、さっきの答えをまだ聞いてないぜ。アリスっていうのは誰なんだ？吹雪とカレンの幼馴染で吹雪の婚約者だ。だがアリスは昔怪異になってしまった。吹雪連隊長の婚約者の怪異に。それでお姉ちゃんと同じあの研究所にいたのね。外角への攻撃が効いてる。破壊を狙うわ。身を隠せ。町の様子がおかしい。住民がいない。いや、国防軍がいるな。ユイトたち、ニューヒムカから指名手配されてたみたい。それで非常事態宣言が発令されてるの。よく見れば戦闘が起きた後みたいね。あそこを見て、人が倒れてる。どうやら遺体のようだね。戦闘に巻き込まれたのか。人のことを気にしてる場合じゃないわ。私たちだってお尋ね者に変わりはないもの。
そうだな。はるか、荒はばきまで安全に行けるルートをエスコートしてくれるか？それについては渡るから説明するわ。今通信をつなぐわね。こちら渡るだ。挨拶の時間も惜しいから、いきなりだけど本題に入るぞ。現在、ユイトたちと連絡が取れない状況なんだ。みんなの無事を確認するため、協力させてくれ。荒はばきの制御層につながるルートを送った。入り口はユイトたちが通った後、開けたままにしてある。ルートは機密情報だから、ここだけの話にしてくれよ。オーケー。渡るもなかなかやるね。それじゃ、荒はばきへ向かいましょう。連隊長とカレンが昔考えていた作戦を実行するためだ。政府の企みを国民へ情報流出させるんだ。なるほどな。荒はばきを利用して国民に強制通信を行うつもりか。私がやる。ここで行け。通信状態が不安定なの。この後、私たちも連絡が取れなくなるかもしれないわ。あらゆる手を尽くしてコンタクトを試みるけど、最悪の事態も想定しておいてね。あとは任せてよ。連動しているわ。カメラに見つかると閉まっちゃうみたいね。行ってくるわ。しょうがねえな。見つからないように行くか。それもいいが、目にも止まらぬ速さで駆け抜けるという方法もあるね。走れ若者。
器は町を怪異から守る機構の中枢よね。そのはずだが、なぜこんな風に怪異が大量にいるんだ。外から勝手に入り込むってのは無理だろうから、誰かが引き入れたんじゃねえかな。さらよっそ。
任せてよ。じゃあとよろしく。任せてよ。
何？一斉強制通信？この映像はスメラギ本部長。かつて月の人類は人口削減を目的として我らが偉大なる祖を地球へと追いやった。そればかりか断絶の帯を作り出し移民たちを地球に閉じ込めたのだ。深紅の果てにニューヒムカを建国したヤクモ・スメラギは決意した。己の代で成し遂げられなくとも構わない。いつか断絶の帯を消し去り月へ攻め込もうと。我らはヤクモ・スメラギの意志を引き継ぎ月へ復讐を行わなければならないのだ。復讐？それがヤクモの悲願なのか？そうだ！建国の父の意志にして遂行すべき使命。ニューヒムカの全てはそのために存在する。たとえ一般人程度の脳であっても何千何万の数をつなげば脳機能を大幅に拡張することができる。そうしたあまたの脳を超能力者に接続することでニューヒムカの戦力を飛躍的に高められるのだ。一般国民をサスでつなぐということですか？バカな。
超能力者でなければサスには耐えられない。耐えられなくとも構わない。必要なのは脳という生体パーツに過ぎないのだからな。むしろ邪魔な意識なら消し去ればいい。人格矯正の技術を応用すればたやすいことだ。ふざけるなよ。俺もみんなも道具じゃない。ヤクモスメラギは生きている。あの方は巣王の地下深くに眠り、今この瞬間も復讐の時を待ち続けているのだ。おお、ユイトたちうまくやったみたいだな。この映像を国民全員に一斉送信する計画だったんだよ。ヤクモスメラギの悲願ね。国民を巻き込んで復讐を考えるようなやつじゃねえよ。勝手な解釈だな。セイランが断絶の帯を維持したがったのは、それが消えたら月と戦争することになるからか。しかしこれを国民全員が知ったとなると大変な騒ぎになりそうだぞ。みんな映像に気を取られないで。カリー反応がすぐ近くまで来てる。いつの間にこんな近くまで。みんなやるわよ。危ねえ。強制通信のせいで気づくのが遅れちまったぜ。はるかに救われたまでさっさと片付けるわよ。ほら一瞬で味わいなさい。つねちゃん、いけ。通信障害が出てるみたいね。なんだ、地震？こんな地下で？ユイト、しっかりしてユイト！今の花火の声を、急ぎましょう。ユイト、返事して！花火、ユイト、間に合わなかった。何があったの？彼は？元連隊長が襲ってきてみんな捕まって、でもユイトだけ苦しみだして。僕たちはアラハバキの強制侵入を受けたんです。おそらくその時ユイトに何かあったに違いありません。その後カレンは何らかの超能力を発動して消えた。カサネ、何か知っているのか。レッドストリングスを使われたか。カレン連隊長が何をしたのかわからないけど、ユイトの脳に悪影響が出ていることは間違いないわ。そんな、ただでさえユイトの脳は。ここまでではないですが、一時的な言語障害や記憶障害を起こしたことがありました。病院行ったけど疲れてるだけだって。ユイト、しっかりして。私たちはここにいるよ。やった。俺たちの声が聞こえていないのか。ならブレイントークで直接脳に呼びかける。ユイト、何これ、うまくつながらない。システムの異常。
おそらく違うわ。ブレイントークは互いを認識承認して初めて接続し、思念で会話ができるシステムだから。これはもしかするとユイトの意識が消えていってるのかもしれないわ。まさか一時的な症状にとどまらず重大な記憶の喪失が起きる可能性も。最悪の場合、ユイトの記憶全てが消滅するということもあり得るぞ。考えたくはないがね。おい、それじゃあユイトはどうなるんだ。記憶というのは人物そのものとも言える存在よ。全て失えば一人の人間が消失するに等しいわ。そんなのダメだったら、つながりを埋め直せばいい。埋め直す？どういうことだ？私たちの記憶をデータ化してユイトに流し込むのよ。サスを使えばできなくはないはず。むちゃくちゃだ！できるはずがないだろう。いや、できるかもしれません。人格矯正研究の一環で記憶移植の理論は提唱されていたはずです。よし、話を聞かせてくれ。足りないプログラムは用意する。おいおい、今から準備するのかよ。私を誰だと思ってる？だが問題がないわけではな。やります。問題なんて乗り越えればいい。ユイトを助けるためなら何でもします。ノータイムで決断か。いいね、そういうの。俺嫌いじゃないよ。放っておいたらユイトの脳が死ぬかもしれない。レッドストリングス、クナドゲート、解決するためにもここでユイトを再起不能にするわけにはいかないわ。花火、準備ができるまでユイトに呼びかけ続けて。外部刺激は記憶の喪失を多少なりとも遅らせられるわ。はい、ユイト、ユイト。よし、プログラムの準備はできたぞ。ルカの話が正しいならこれでいけるはずだ。もうかよ、相変わらず手をつけたら早えな。待って、私にもプログラムを見せて。ポープ博士の記憶が役に立つはず。便利なもんだ。わかった、偉大なる先達よ、チェックを頼む。これじゃ足りないわ。記名、保持、想起がされて情報は初めて記憶として定着するんだから。失念していたよ。なるほど、そうなるわけか。さすがはポープ博士だ。ただ肝心のユイトの脳の構造が不明だわ。新たな情報の入力には正しい記憶領域を選ばないと。おっと、まさかこのデータが役に立つ時が来るとはな。簡易にだが、ユイトの脳をスキャンしたデータだ。え？どうしてカゲロウがそんなものを？つぐみちゃんたち、トゲツで長いこと情報端末触ってたろ？その時に奴らこっそりデータを取ってたんだよ。あの端末にはそういう目論みがあったわけですか？でもご安心、俺が気づいてデータは消去しといたぜ。一応こうして手元にも持ってたんだけどな。また黙ってたのね。でもよかったわ、これで正しい記憶領域を設定できるはず。投資して確かめてみた。指定の座標、異常反応のある脳の領域と一致。つぐみがそう言うなら間違いはなさそうだね。よし、あとは実行するだけだ。おとなしくして、ユイト。仕方ない。麻酔代わりに気絶させた。これでやりやすくなっただろう。この際仕方ありません。ゲンマ、あとはあなたの力でユイトの姿勢を固定してもらえますか？サスケーブル接続のためだな。わかった、こんな感じでいいか？上出来よ。それじゃみんなサスケーブルをつなぐわよ。
プログラムは同時に走らせる。ユイトに関する記憶を思い出すんだ。ええ、わかったわ。では、始めるぞ。ユイトの中で消えかけていた記憶と私たちが送り込んだ記憶が反応しているんだわ。それが超能力という形で無意識に発動している。つまりどういうことなんですか？成功したと考えていいだろう。よかった、やりましたね皆さん。でもまだ目を覚まさないよ。試練が気絶させちまったからな。俺起こしてやれよ。ああ、ユイトを起こすぞ。ユイト、ユイト、どうしたの？なんで起きてくれないの？試練、あなたまさか失敗したの？そんなはずあるか。僕は電流のエキスパートだぞ。間違えたはずがない。でもユイトの体どんどん冷たく。耐熱酸性が低下しているのか。それじゃあ低体温症を引き起こすぞ。だったらユイト絶対に死なせたりしないから。花火、お前何を。まさか超能力で自分の体温を高めて。すごい汗。無茶です。体温を無理やり高めるなんて、それこそ花火の肉体が持ちません。いいの、このくらい。ユイトの辛さや苦しさに比べたら全然大したことなんてない。ユイト、お願いだから戻ってきて。ユイト、ねえユイト、やだよ、目を覚ましてよユイト。花火。ユイト、目が覚めた。重ね、それにみんなも、なんでここに。よかったよ。おい花火、落ち着けって、どうしたんだ。なあってば。
花火？体に異常はありませんか？頭痛や吐き気などは？大丈夫だと思う。意識もはっきりしてるし。一体何があったんだ？兄さんの襲撃を受けたことは覚えていますか？ああ、それから荒はばきの侵食を受けて超能力を無理やり使わされて、それからどうなったんだ？そうか、俺何もかも失っててもおかしくなかったんだ。今俺の中にある記憶はみんなが保存してくれてた俺の記憶をつなぎ合わせたものなんだな。ありがとう。本当に頭は痛くない？何か思い出せなかったりしない？大丈夫だよ、記憶はちゃんとある。体の調子もおかしくないし。ユイト、記憶がちゃんとあるってことは昔のこと、例えば私たちに会う前の記憶もあるの？え？ああ、あるよ。でも確かにみんなの記憶をもらったんなら昔のことを覚えてるのは不思議だな。僕たちの持つ記憶以上の保管が行われた？それとも運よく消えずに残っていたのでしょうか？もしかしてあの時のみんなでサスをつないでいた時、外部サーバーからの通信があったように感じたのよ。ユイト、あなた外部サーバーに過去の記憶を保存していたの？いや、そんなことはしてないぞ。どういうことだ？そう、あれは何だったのかしら。ユイトの古い記憶も保管されていることに関係がありそうだけど。どうやら我々の記憶をつないだというだけでは説明のつかないことがあるようだね。気になることは多いですが、そろそろ移動しませんか？ここに長居するのは危険だと思います。そうだね、ユイト、動ける？ああ、大丈夫だ。重ねたちも行くだろ？ええ、荒はばきに用はないわ。あなたが無事でよかった。一緒に脱出しましょう。いろいろあったけど、俺みんなと一つのチームになれて嬉しいよ。いろんな相手を敵に回して追われる身のチームだけれどね。でもそうね、私も同じ気持ちかもしれない。うん、使って。花火、また会えたわね。一緒に動けて嬉しいわ。ありがとう。私も嬉しいけど、私のことなんでそんなに買ってくれてるの？なんでって、あなたが頼れる人だからよ。これからもよろしく。頼むぞ、重ね。協力しているか？それじゃお願い。情報だ、もう騙されないぞ。皆さん落ち着いてください。許可のない外出は控えてください。国が私たちを騙していたのよ。一体誰があなたたちを信じられると思うの？想像以上に混乱が広がってるな。セイランの反乱でただでさえ不安が広がっていたもの、あんな映像を見せられたら
動揺して当然よ。お前たちも一斉送信の映像は見たんだな。ああ、渡月で知った情報も多かったが、本部長の口から語られるとやっぱり重みが違ったな。こうなることは分かってて荒はばきを使ったんだ。俺は自分のやったことに後悔はしない。後悔しないようにこれからニューヒムカを変えていかなくちゃいけないんだ。こっちに誰か近づいてくる。敵か？え、本当に？よかった、ようやく会えた。探したよ、みんな。吹雪連隊長！心配していましたよ。旧海抜群病院で別れて以来ですね。間一髪のところ彼に助けられてね。気づいたらセイランにかくまわれていたよ。セイランに？よく無事とは言えませんね。怪我してるようですけど大丈夫なんですか？心配はいらない。それよりもユイトに伝えたいことがある。俺に？渡月から君に追っ手がかかっている。早めに気づいたから撃退できたが、次もあるかもしれない。注意してくれ。渡月が出した追っ手、それを吹雪連隊長が一人で撃退したんですか？僕は口を動かしただけだ。直接戦ってくれたのはセイランの軍勢さ。セイランを動かしたのかよ。簡単に言っちゃってるけど、一体どんな手やら口やらを使ったのかね。やっぱり重ねだけじゃなくてユイトも狙われているのね。とにかく無事に合流できた。お互いに聞きたい話はあるだろうし、アジトで情報共有を行わないか。その状態で歩けるんですか？ずいぶん無理をしているようですけど。寝不足はたたっているかもね。でも今はゆっくり休んでいる場合じゃないだろう。まずは安全な場所で。これまでの吹雪連隊長、大丈夫ですか？あまり騒がない、人が集まる。吹雪連隊長を休ませるためにもひとまず私のアジトへ行きましょう。